未来は今の積み重ねだ。未来へのワンミニット。2017年に結成されたネオソウルバンドヨナオ。福岡市出身のボーカル新谷翔太がほぼ全ての楽曲を手掛け、独創的な詩で聴く者を引きつけている。簡単な言葉でも組み合わせ一つで辞書にも載ってないような言葉になるっていう面白みがあるんで、そういうチョイスはむちゃくちゃ意識してやってるとは思います。その音楽性を見出され、結成から2年でメジャーデビュー。普通なら東京に拠点を移すのが常だが、彼らが選んだ場所は地元福岡。まあ、街も好きだけど人がいるっていうのがでかいですね。友達も多いし、やっぱ人がいての福岡。福岡があるからこそ頑張れるし、心の拠り所ですね。ヨナオ新谷翔太、渾身のワンミニット。残りわずかタイムリミットが迫りくる瞬間に、空を止めて針を止めてみたけれど、釣れない。ツラブラブラ下げてため息を飲み込んで、淡く切ない日々に染まれば、儚き憧れ恋焦がれ、ありふれたお世辞も大歓迎。さよならまたの幻。なんか路上ライブをしてる気分でやらせてもらいました。楽しかったです。ありがとうございました。ヨナオ新谷翔太の未来。おじさんになってもこんな風にこう自由に楽しく音楽をみんなでやれたらいいなとは常々思います。その1分瞬間が未来を作る。西日本フィナンシャルホールディングス。